今私は公認会計士の資格を目指して勉強しているんですけれども、公認会計士としての仕事ももちろんですけれども、一般就職をして、経理の仕事なども考えています。今公認会計士を目指して勉強していて、公認会計士になってもならなくても、企業を見るコンサルだったりだとか、そういうなんか企業っていうものを見たいなとは思ってます。近年、会計士を目指す人々の人余り状態が続いています。公認会計士は難しい試験に合格したからといってすぐになれるものではありません。監査法人に勤めて一定期間の実務経験を積まなければ資格が取れず、非常に長く険しい道を通らなければならないのです。にもかかわらず、現在会計士を希望する人々のおよそ半数は就職できないと言われています。これは主に長期化する日本経済の停滞や公認会計士制度の構造的な問題などが指摘されているのですが、医師や弁護士と並ぶ専門的な国家資格が必要とされる会計士が実際にはどのような仕事をしているのかという、その実態について、実はあまりよく知られていないことが問題なのではないでしょうか。番組では会計士の仕事を紹介するとともに、会計の魅力について掘り下げていきます。会計というのは一般の人にはなかなかどういうものかどうかピンときにくい領域だと思います。例えて言いますと、会計というのはよく地図の作成に似ているというふうに言われています。地図は地表の物体を記号などで映し出します。会計は主として企業の経済活動などをお金で映し出します。実際にはいろいろなことがわかるのですが、例えばその会社の1年間の成績、どのぐらい儲かったのか、そういった成績がわかります。でその成績表を見るのは、その会社にお金を貸そうとしている人や、その会社の株を買おうとしている人、そういった人たちなんですね。ところがその成績表を作るのは、会社自身なんですね。会社自身が自らの成績表を自ら作るわけです。会社を信頼しないわけではありませんが、何か間違いがあったとき困る人がたくさん出てきてしまいます。そこでその成績表が正しい会計に基づいて作られているのかどうか、それをチェックする必要があります。そのチェックをする存在が公認会計士というものです。いわば会計士は多くの困る人が出るのを防ぐ最後の砦のような存在と言っていいかもしれません。公認会計士とは、医師や弁護士と同じく国家試験によって資格を得ることができる高度な専門職です。国が定める公認会計士法第1条には、公認会計士の使命として次のように書かれています。公認会計士は監査及び会計の専門家として独立した立場において、財務処理その他の財務に関する情報の信頼性を確保することにより、会社等の公正な事業活動、投資者及び債権者の保護等を図り、もって国民経済の健全な発展に寄与することを使命とする。つまり会計士は日本の経済活動の基盤を支えるために重要な役割を果たしているのです。会計士の仕事を大きく分けると、監査証明、税務、コンサルティングの3つがあります。監査証明とは、企業や学校法人、地方公共団体などからの求めに応じて財務書類の監査を行い、その信頼性を証明することです。監査証明は上場企業などに義務付けられています。この監査を行うのが監査法人であり、会計士資格取得者の有力な就職先の一つとなっています。公認会計士試験に合格した人は税理士会に登録さえすれば、税理士としての専門業務を行うことができます。税務書類の作成や税務申告の代理及び税務に関する相談などの業務を行います。コンサルティング業務は会計士ならではの監査や税務などで得た知識と経験を生かして企業の経営についての相談に応じ、会計業務の指導や財務に関する助言などさまざまな相談を請け負うことです。公認会計士になるためには、次の5つのステップをすべてクリアすることが必要です。
まず最初に国が実施する公認会計士試験に合格しなければなりません。試験は毎年行われており、年齢や学歴にかかわらず誰でも受けることができます。試験内容は2段階で、単答式試験と論文式試験の2つからなり、単答式試験に合格した人だけが論文式試験に進むことができ、これにも合格すれば公認会計士試験の合格者となります。合格率は 10% 程度と大変低く、10人のうち1人しか合格しない超難関国家試験であると言えます。公認会計士試験に合格しただけでは公認会計士にはなれません。試験合格者はさらに2年以上の実務経験を積むことが求められます。主に公認会計士や監査法人の補助、財務に関する監査・分析などの実務に携わることが必要です。これを業務補助と言います。公認会計士試験に合格した人のほとんどが監査法人に就職するのも、この業務補助の要件を満たすためということが最大の理由です。さらに試験合格後は実務補習所に通い、所定の単位を取らなければなりません。実務補習とは、日本公認会計士協会が主催する講義を受講し、実務を行う上で必要となる会計・監査に関する知識を習得することです。ここで必要な単位を取らなければ、次の統一考査を受験することができません。統一考査は実務補習で必要な単位数を取得した人だけが受験することのできる、いわば実務補習所の卒業試験のようなものです。これに合格することが公認会計士になるための最後の試練となります。こうしてこれらの4つのステップをすべてクリアした後に登録手続きをすれば、晴れて公認会計士になることができます。このように公認会計士になるためには非常に長く険しい道が待っているのです。会計士は会計のプロでなければなりません。そのプロに必要な知識を身につけているかどうか、知識だけではなく、実際にその思考能力、判断力、そういったものも備えているかどうか、きちんとチェックしなければなりません。そのためには実践に必要な技能、これを実際の場で身につけていくこと、監査法人で実際に実務を補助しながら、そういった経験を積むこと、こういうことも必要になってきます。そういったプロセスを経て初めて、一人前の公認会計士になることができるわけです。では会計士がどのような仕事をされているのか、その実際を見ていきましょう。日本における代表的な監査法人の一つである有限責任監査法人トーマツは、国内最大級の会計事務所です。中央大学商学部渡辺ゼミナール生の山口あかりです。私は今監査法人トーマツにお邪魔しています。こちらの会計士の方々がどのような仕事をされているのか、お話を伺ってみたいと思います。まず御社の会社概要と主な業務内容をお話し願います。はい、有限責任監査法人トーマツはデロイト・トゥッシュ・トーマツ・リミテッドのメンバーファームで、監査・マネジメント・コンサルティング、株式公開支援、ファイナンシャル・アドバイザリーサービスなどを提供する日本で最大級の会計事務所の一つです。日本初の全国規模の監査法人として1968年に創立され、東京、名古屋、京都、大阪、福岡の5都市から始まった国内ネットワークサービスは、現在では全国約40都市を結んでおります。そして約2500名の公認会計士とを含む4800名の専門家を擁し、大規模多国籍企業や、主要な日本企業をクライアントとしております。その他の活動としては何がございますか？はい、社会への貢献としては、業務以外の CSR 活動にも力を入れております。森の再生や循環にも役立ち、豊かな自然を次世代に残す一助となるよう、間伐や下草刈りなども実施しております。他にもトーマツの各地のオフィスでは、地元の自然環境、自然地域を守るために活動を行っており、植林活動に参加したり、地元で流れる河川敷を清掃する市民活動にも参加したりしております。
中央大学出身の保木本さんの経歴についてお伺いしますが、トーマツには何年に入社されたのですか？2008年の12月に入社いたしました。会計士になろうと思われた動機は何でしょうか？私は一般事業会社への就職を希望していたので、大学3年の頃から就職活動をしていたんですけれども、その過程で特定の一社に、就職するよりも様々な業種業態の会社を見てみたいと思ったことがきっかけです。会計士になる前となった後の理想と現実のギャップなどはありましたか？会計に関する知識だけではなくて、会社の人と話す機会がとても多いんですけれども、そういったことをあまり考えていなかったので、会社の方と話すことの難しさとか、ヒアリングの重要性というものを感じました。天体望遠鏡や双眼鏡、顕微鏡など光学機器メーカーとして日本一のシェアを誇る株式会社ビクセンの代表取締役社長新妻和重さんは、会計士から経営者へと転身されたユニークな経歴をお持ちの方です。中央大学商学部渡辺ゼミの渡辺真理子です。では新妻社長にお話を伺ってみたいと思います。それではまず御社の会社概要と主な業務内容をお願いします。はい、株式会社ビクセンは、天体望遠鏡、双眼鏡、顕微鏡などの、光学機器を主に取り扱っています。特に天体望遠鏡は国内で製造を行っており、国内外に商品を供給している会社です。代表取締役社長として会計士資格を持つことのメリットはありますか？そうですね、資格という意味で普段その資格を利用して仕事をするということはないですけれども、会計学を勉強した、あるいは、会計士の、試験科目である、監査ですとか原価計算ですとか、商法ですとか、いろいろな知識、を学んできたということが、その資格によってある程度保証されていますので、いろいろな、金融機関ですとかの交渉などに、自分の知識が役に立っているというふうに感じることはよくあります。会計士になるための実践的な実学教育を行う中央大学経理研究所は、専任講師による一貫教育を進め、多くの公認会計士を輩出しています。経理研究所は中央大学が運営する学内の専門学校です。ですので昼間は大学の講義を受け、そして夜は全く同じキャンパスで経理研究所の講義を受けるということができます。ですので学業との両立、これを図りながら資格試験の合格を目指すことが可能となります。やはり国際的に活躍できるような、そのような会計士を育てたいと、そう思っております。そのためですね、学生に対しては機会があるごとに公認会計士の試験が合格したら、できるだけ早く海外に行きなさいと、このような提言を行っております。で、私見てますと、勉強だけやって狭くこう暗くやってる人ってなかなか受かってないですね。やはりゼミだとかいろんなものに参加して、いろんなことをアグレッシブに身につけると、こういう人がですね、試験に合格しますし、試験に合格した後も、監査法人あるいは、企業で、大手の企業で活躍できると、そういう人をよく見てきています。私は一度試験を受けたことがあるのですけれども、じゃあその時に自分ができなかった科目を中心に、勉強しています。特に計算の力をつけようと思って、毎日電卓を叩いている、日々です。その勉強する過程でつまらなくなってしまったらしょうがないので、できるだけこう楽しんでできるような風に、もうつまらなくならないように科目をつまらなくなったところで変えたりだとか、こうできるだけ楽しくできればいいかなと思って勉強してます。現在の日本における公認会計士制度の現状とその課題について考えてみましょう。現在の試験制度は2006年から新しく導入されたものです。制度が新しくなった背景には、公認会計士の数がもっと必要だと、そういう考えがありました。前の制度の下では年間1200人から1300人ぐらい、その程度の合格者数でしたが、新しい制度の下ではその数倍に一挙に合格者が増えました。もともとその監査法人だけではなく、幅広い、つまり一般の会社においても
会計士の仕事が必要とされていると、まあ、そういった、まあ、考えのもと一挙に合格者数が増えたわけです。ところがですね、多くの合格者が監査法人に勤めたいと、でそこで、業務の補助に従事して、まあ、最終的に公認会計士になりたいと、まあ、そう考えたわけですが、まあ、そもそも監査法人にその一挙に増えた大量の合格者を収容するキャパシティというものがそもそもありませんでした。まあ、その結果多くの科目の合格者が希望しても監査法人に入れないと、そういう事態が生じてしまいました。そのため、近年では徐々にですね、古い制度の時の合格者にこう近づく、まあ、つまり、当初は一挙に合格者増えたんですが、また徐々に減りつつあります。まあ、その背景には、まあ、合格しても監査法人になかなか就職できないと、まあ、そういう状況があります。残念ながら日本では監査報酬をはじめサービスに対する報酬は相対的に低く抑えられる傾向にあります。一方で取り組まなければならない業務は飛躍的に増加しており、その面では人材不足の状況にあるのです。報酬が伸びないことから人材の採用を控えなければならないのに業務量が増えているというミスマッチの状況にあるため、就職市場では全ての合格者を採用できない、いわゆる就職難といった現象が生じつつ、監査法人内では社員、職員1人当たりの業務量が大幅に増加しているという傾向にあります。会計士として東松様はどのような人材を求められているのかお話しいただけますか。はい、まずはその一般社会人としての常識を持ってですね、お客様の成長に役立つような、そういったアドバイスをできる人材が必要になると思っております。そのためには当然会計の知識、税務の知識、それだけではなく英語を含むその言葉ですね、そういったこともできる人材を揃えてお客様の多様なニーズに応えることが必要になっていくかというふうに思っております。監査法人以外に他に会計士の道を生かす生き方などはございますか。そうですね、私は監査法人に勤めたことはないんですけれども、企業というのは、必ず会計と、関わりを持って、生きています。なので、会計の、関わらない企業というのはもともとはないですね。それは中小企業であろうと大企業であろうと同じことだと思います。そういった中で、会計士の知識というのはどんなところにでも必ず役に立つで、その知識がなくて困っている中小企業ですとかも、多く、います。なので、どこに企業活動があればどこでも、会計士の資格あるいは、会計士の知識というのは役に立つというふうに思います。アメリカの公認会計士の約4割の人がですね、企業産業界で活躍しています。まあ、日本ですとどちらかというと公認会計士イコール監査というような狭いような領域職業領域考えてますけど、もうアメリカでは公認会計士というと立派なビジネスマンと、こういう流れも含めて将来的に公認会計士で先ほどの近視眼的に狭い視野での人ではなくていろんなことを経験しよう、いろんな経験をしながら白い部屋に立って外国の異文化も十分理解した上でコミュニケーションも十分できると、こういうような人はですね非常に社会が求めています。でこの流れは間違いなく日本にも来ると私は確信しております。就職難とは確かに聞いてるんですけれども、まあでも公認会計士の資格を取って、まあ、公認会計士でそういう監査業務っていうのはもちろん、まあ、大切な業務の一つなんですけど、そこでそういう会計の専門家っていうものを生かして別にこう会計士だけじゃなくてもそういうふうな活躍もできるかなとは思うので、まあ、なんかそこら辺はそう状況に合わせて視野を広く持っていけたらなとは思ってます。会計士の魅力とは何でしょうか。会計士の方々はその仕事を通じてどこにやりがいを感じているのでしょうか。会計は基準や法令などを従わなくてはならないものがあるんですけれども、まあ、それらには解釈の余地がありまして、何でもかんでも会社の会計処理に基準を当てはめて考えればいいっていうものでもない場面があるんですが、そういったところで会社の事情等を考慮して個別具体的にどういった会計処理を行うのが妥当であるのかというのを考えるというところにすごく魅力を感じています。御社の今後のビジョンについてお話をお願いします。
はい、クラウンとなる会社の発展に貢献することが第一です。グローバルにわたりクロスファンクショナルで多様な業務を展開していくことが求められています。一方で社会の要請、社会の皆様からの期待やその負うべき責任として基盤業務である監査の品質向上を追求していくことも普遍の課題です。トーマツとしてはまず監査品質のさらなる向上を通して資本市場の健全性を確保し、監査で信頼を得ることによって経済社会の発展に貢献していきたいと考えております。本日会計士の方々のお話を聞いて、普段机で勉強していてはわからないような実際に仕事の雰囲気がどんなものであるのか、またどのような仕事をなされているのかなどが分かり、自分の将来像がイメージできてとても有意義な時間になりました。またお話を聞いていくうちに一般教養であったりコミュニケーション力の大切さをとても強く感じました。今後勉強を一生懸命進めていくのはもちろんですが、それ以外にも人間的に成長できることを考えながら公認会計士を目指していけたらと思います。まあ、もちろん数字を使っていろんなことが表現できる、あるいは数字で表現されたことを読み取ることができるというのが、一番大きな力、会計の魅力だと思います。最後に御社の今後のビジョンについてお話をお願いいたします。はい、私は、今この会社をですね、星を見せる会社、あるいは自然科学応援企業という立場で、運営をしようと思っています。つまり、ものを作るだけでなく、それの価値ですね、例えば星を見て感動するですとか、あるいは自然科学の知識をより多くの人に身につけてもらいたいだとかというような価値について世の中にビクセンという会社がちゃんとこう役割を持って関わっていくというようなところに重きを置いて会社の運営をしています。そこを目指していきたいと思います。今回新妻社長のお話を聞いて、監査法人だけでなくて会計士の資格を持っていると様々な生かし方ができる、マネジメントだったり様々な生かし方ができるということを学べて本当に良かったです。とても勉強になりました。会計というのはとにかく社会で起きているものを、あらゆるものを数字化してこれを一つの表にまとめることができる。するとその表を見ることで会社が何をやっているのか、これを全て読み取ることが可能になります。ですのでまさに社会で起きているものをいかにそれを具現化して学問化してそれでやることができる、これをマスターしたことによってまさにこの社会の経済を理解するというところにもつながっていくかと思います。そういったところが非常に大きな魅力であろうかと思います。公認会計士は主に企業活動を側面から支援し、また法令に沿って企業の営みを適正な状態に導くという私たちの経済社会において大変重要な役割を担っております。だからこそ公認会計士になるためには難関とされる国家試験に合格できるよう相当の努力が必要となるのです。しかし重要なことは国家試験に合格することだけを目標とするのではなく、やがて公認会計士になった時に求められる企業活動や社会動向の分析力を早い段階から身につけることであると考えます。そのために会計学、経営学、法律学、経済学、あるいは統計学の概念や理論を大学で学んで議論を重ねることをお勧めします。中央大学は特に商学部に会計学科を設置して半世紀以上にわたり多くの公認会計士を社会に送り出してきた実績を誇っております。現在は本学出身の公認会計士による特殊講義、国家試験に関連する基礎理論を学ぶためのプログラム科目、会計学や経営学に関する多様な専門ゼミをカリキュラムにおいて高い理想を持った学生の皆さんを支援しています。共に夢を実現させましょう。実際に私が今働いていて感じているのは、会計に対する知識だけがあってもダメだなということを感じているんですね。なのでさまざまな勉強をしてほしいなというふうには思います。ぜひ一人でも多くの若い人たちに公認会計士を目指していただき、これからの日本の復興や経済社会の発展に役立つような仕事をしていただきたいというふうに願っております。ぜひ学ぶというところに、チャレンジしていただきたいなというふうに思います。
います。とてもそれはいつまでたってもこう社会人になっても、決して奪われない、色褪せない、なんだか自分の力になるというふうに思います。私自身は商業高校出身でありまして、高校の時から簿記の勉強をしてきました。でその時から、簿記の魅力に取りつかれまして、その魅力のもとに始めていったところ、資格の最高峰、これが会計試験でありました。なので本当に好きだと思った、この簿記、これを極めていったその結果が公認会計士だったもんですから、ぜひそのような人が一人でも多く出てくれることを期待したいと思います。やはり将来自分が10年後20年後の自分をイメージして、こういう人になりたいな、こういう専門家になりたいな、あれこういう企業に入ってこういうふうに頑張りたいな、こういうイメージをですねきちっと持って長期的な視野で勉強していくと。そして何よりも大切なのは、勉強っていうのは楽しいよと、楽しく勉強する。でそのためにも自分で一人で暗く勉強するんじゃなくて、友達を作りながらいろんなことをディスカッションしながら自分の考え方を相手にも伝える方法とか、いろんなことを学びながらですね勉強してほしいなと、そう思っております。会計という分野の魅力を少しでも伝えたい、そういう思いでこの番組の制作に携わりました。会計士は企業社会を成立させる基盤を担い、時に企業のお医者さんとなり、時に企業の教師となり、それを支えます。若い学生諸君、これから会計を学ぼうとする諸君、それから広く社会の皆様方にその魅力をぜひ理解していただけたらと思っております。現在会計士の業界を取り巻く環境は若干厳しいものがありますが、会計の知識さえ持っていればいかなるフィールドでもきっと良い未来を切り開くことができると、そしてその未来に貢献をすることができると、そのように信じています。一人でも多くの方に会計を学んでもらいたい、そう願っております。